ブランカ 70EDT で使う 0.8 倍レデューサの調整がある程度できたので、ベランダで実写してみます。いつものように曲軸合わせから、気になっているのはピントを合わせる星の位置。中央で合わせると周辺が伸び、周辺で合わせると中央が甘くなっちゃいます。中央と隅を結んだ対角線の中央付近で合わせるのが無難でしょうか。四隅は放射状に伸び、肩ボケは軽減されているようです。二重正段を透明バーティノフをつけたまま撮影しました。この星でピントを合わせてあります。若干周辺は伸びていますね。次の満月期に再度シムリングを使って調整してみましょう。
IC443 を撮ってみます。市街地からだと淡いですね。オートガイドの準備をします。クラゲの頭をもう少し中央に移動させています。
撮影開始です。 Exposure started。 Exposure finished。 Deep Sky Clock Event。 Exposure started。1時間ほど露出したものをコンポジットしました。 QBP フィルターを使っています。このフィルター、明るい星の周囲にゴーストが出るんですよね。レデューサとカメラの間に入れるとドーナツ状のゴーストが出やすいので、レデューサの前につけましたが、それでも十字のゴーストが出やすいんですよね。満月期の楽しみとしてもう少し調整してみます。音声合成はボイスボックス四国メタンを使用しました。